はい、今回はね、左のボディの打ち方じゃなくて、ね、体重の移動の仕方を公開します。教えます。左のボディ、まあ左のアッパーと同じなんですけれど、これ構えますよね。左のボディ覚えてますか？打ち方はしっかりとね、相手のこの横っ腹ね、もしくはこの溝落ちを狙って、打ち込んでいく。非常にこれをボディを打たれるともうとんでもなく大変なことになりますね。足が動かなくなる。足っていうのはこのね、フットワークが使えなくなる。打たれすぎるともうスタミナがバレちゃうと。私もボディはね、非常に有効なパンチとして使っていました。じゃあ打ち方、体重移動ね、体重移動今回、左のボディは、まあ、こういうふうにね打ちますね、こうやってね打つ。まあこれはこれでいいんですけど、でその時に、同じで左足に体重をまず大体ねかけると思うんです。こういうふうにかけて、でそこから多いのがそこからその打ち込むボディ、こういうふうにこういう感じが一番多いと思います。ここから乗ったままそこからボディを打つ。まあ、これもね一つの方法なんですけど、これだとちょっとねまだ弱いんですよ。弱いっていうのは、体重がね乗ったままだといい体重、まずこうパンチにね体重があんま乗らない。そして次のパンチを打つ時にも体重が前に乗っかってるので、次のパンチを打つ時にもうバランスが崩れやすい。でここで、有効な体重の移動は左足にまず乗せる、そして左足から右足へ体重を移動させる。こういう感じ、移動させながらボディへつける。こうすると次のパンチへつなげやすい。まあしっかりと重心が、残ってるね。次のパンチへつなげていける。でしっかりと重心を真ん中に置いてこうやってね対応もできるし、相手からの反撃に対しても、反撃されたとしてももうこういうふうに全部対応ができる。重心が残ってるから。なのであなたもね、今回これ左足にまず体重を乗せて、左足から右足へ体重を移動させながら突き上げる。この体重の移動の仕方を身につける。で体の回転ね、体の回転で打ち込む。これやってみると分かりますけど、もう非常にパンチに体重が乗っているのがよく分かると思います。はい、なのであなたもこの左ボディのこの体重移動、とにかく最初は慣れないとね、ちょっとこれ難しいと思うんですよ。最初ね、左足から右足で体重を移動させながら突き上げる。まあこれはねちょっとマスターして、強いねボディが打てるようになってください。はい、また次回新しいノウハウを公開していきます。ありがとうございました。